酸素セットと買いまして、これが何かと今見て分かった人は分かると思うけれども、はい、ファイヤーライト、でっかいマッチ1本こう吸ったら太いマッチみたいなのが8本ぐらい取れるらしいですね。で1台目作るのに、はい、ソロキャンプ行きなさい。はい、了解しました。ワイド感。けんちゃんにいただきました。これで火つけます。じゃん、銀ちゃん。初キャンプなんですけど、せっかく焚き火したんで、ずっとやってみたかった、秋が旬のカツオ、こいつをカツオ叩きにしてみようと思いますんで、よろしくお願いします。はい、ジミー。塩で串がないのでウインナーを焼くやつナイフ
たキロネギ切ります。そう切っていこうと思います。閉めたら違うんですか？キャンプ飯初ももいがとした完成です。